至急、警視庁から各局。現在、管内において強盗事件発生。付近の PC は至急現場に急行せよ。了解。練馬201より警視庁、車のナンバー照会願いたい。大阪、レノ9183、黒のワンボックス。警視庁より練馬201、大阪レノ9183、この車両、現在盗難車の捜索要請あり。